じゃあ残り半年ですね、約残り半年を駆け抜けていきたいと思います。勉強だ。貴様休む暇もないと思うよ。頼むぞ頼むぞ頼むぞ。ちょっとそこのお姉さん。あ、なんです、私忙しいんですけど、残り半年しかなくて学校生活が。え、あ、なんだ夏美。ね、一緒に帰ろう。しゃーなしやで。ならお茶して帰ろう。当たり前じゃん。もう今日一日あんたと話したくて話したくて。クラスは違うんだろうね、この感じ。うん、じゃあ行こう。あ、ねえ夏美。ん？なに？趣味って聞かなかったっけ。聞いたやつはさすがに出ないか。趣味ってなんかある？趣味ね。聞いたわ。ごめん夏美。カメラの話聞いたわ。なんでだろう。そうだな、デートの予定は今ちょ、もうデートはね最後の方に畳みかけたいと思うんだよ。だからストレスをカバーしつつ学力全振りですよ。200までいかないとダメなんで。あ、渡るくん、なんなんだよお前、ぶん殴るぞ。ぶん殴った上に坂転げ落とすぞ。なるほど、これで多分もう爆弾がちょっと危ういよっていうところなのか。一応ケアしとっか。めちゃくちゃ嫌なんだけどな。あ、留守電話が繋がらないみたい。もう一回かけてみよう。そんなことあるんだ。着信拒否じゃんこれ。え、あいつにそんなことされるなんて腹が立って仕方がないんだが。ちょっと勉強しよう。勉強、ひたすら勉強よ。で、あ、もう一回電話しとくか。一応な、爆弾爆発されたらたまったもんじゃないからな。え、あいつ着信拒否してるんやけど、どうやって。え、そんなのもう爆弾待ったなしやん。え、どうしようかな。ちょっともうこっからはね、爆弾の状況とか見ずにやっていこうか。もし爆発したら爆発したで、その方が面白いと思うんで。あのね、ドカーンっていう音を聞いた瞬間のね、あの、なんとも言えないこの世の終わりみたいな感覚嫌いじゃないんですよ。とりあえず学力を200近くまで上げることを先決するべきだよね。いいね。で、学力全振りですよ。木曜日はおしゃれで魅力を上げる。で、学力全振り。で、ちょっとたまにはなんか特別なデートスポットとかないのかな。森林公園の博物館でヒストリックカーテン開催。いや、もうこんなの絶対あいつ好きじゃん。シキ君誘って博物館行くか。じゃあ勉強、ひたすら勉強よ。あ、ハツキ君だ。一人で帰ろう。まあいいか、一人で帰ろう。もう無理に今爆弾ポイントを上げる必要はない。ごめんね、あのゲームに全振りしててごめんなさい。ここにいたのか。何ですか先生。あ、先生どうしたんですか。次週日曜だが空いてんだよ。今回は先生が今一番好感度高いんだな。午前10時公園入り口に集合だ。ヒストリックカー見に行きますか。え、わかりました。よろしい。それでは次の日曜、くれぐれも遅刻しないように。いやー、これもう四季くん無理かもな。先生か、なんだか緊張するな。進め方を間違えたようだな。いいよ、でも学力いい感じだよ。芸術しこたま上がっていくな。アクセサリーだけ変えてヘアピンにしといて、オッケー、これでいこう。バッチリでしょ。もしかして寒い。ちょっとすいません、遅くなりました。遅いぞ、点呼を取った後すぐに出発する。二人だよ。先生、今日は先生と私だけなんですけど。分かっている、念のためだ。はい、卵飯。はい。はい。全員いるな。うん。出発する。行くぞ。それでは入場する。先生の好感度今どんなもんなんだろうな。皆さん、この歴史に名を残す名車たちを。こんな無駄なもの先生らしくないです。なるほどね、これ先生が好きだったのか。名車ですか。今の車よりもおしゃれですねとか言って大丈夫なのかな。これ一番ないでしょ。で、こんな無駄なもの先生らしくないですっていうのは良くないよね、多分。まあこれが無難なのかな。そう思うか。
よろしい。君はなかなか見どころがある。いや、相当おしゃれでしょ、この車。ヴィンテージカーみたいなもんだよね、言ったら。やったね、バッチリ好印象。よかったよかった。もう自然と先生の評価が上がっていく。すっごく楽しかったです。今日は誘ってくださってありがとうございます。いや、私も有意義な時間を過ごした。礼を言うのは私の方だ。もうステータス上げ切ったらもう最後の方はデートしかしないんで。卵虫あ、はいはい、ぜひ、はい、卵虫、車で家まで送ろう。オムナって呼んでくれるようになるのかな、先生。好きになったらお言葉に甘えてお願いします。では乗りなさい。ちょっとあの渡る電話に出ないの気になるな。先生、質問してもいいですか？質問の内容による。そうだな、テレビとか絶対見なさそうだから音楽聞きたい。クラシックとかかな。先生って普段はどんな音楽を聴くんですか？交響曲だ。交響曲、もう一歩上だったわ。じゃあやっぱりレコードをコレクションしていたりするんですか？レコードなど必要がない。なぜなら一度聴いた演奏であれば私の頭の中でいつでも完璧に再現できるから。これさ、前も思ったんだけど、アンドロイドでしょ先生うわー、すごいですね。特技だ。アンドロイドが人の心を持っちゃった感じだ。アンドロイドが恋を覚えつつあるんだな今。では私はここで。ありがとうございます先生、うちまで送ってくれって。あーよかった。卵飯先輩、怖いんですが。あたるくん、あの自分邪魔するつもりは。すみません。待ちなさい君。彼は何か誤解していないだろうか。いや、誤解も何もそのまま受け取ってもらった方が俺はありがたいんだけど。あいつ邪魔やな、ほんまに。あのチンパン、ほんま。さあどうでしょう。では私は帰る。これどうなる。なんだか渡るくん怒ってたみたい。あいつに怒る資格はねえよ。やっぱり渡るくんに電話した方がいいかも。電話2回したよ。え、ちょっと待ってちょっと、とりあえずセーブはせずに、学力全振りまで行こう。あ、天の橋さんだ。嘘でしょ理事長でしょ。え、呼び方変えれる？理事長、おじさま、おっちゃん一泊さんとかいけんのかな。理事長様、一泊さま、おじさま、一泊さん、一泊さんとか言っていいのかな。一泊は絶対ダメだよね、さすがに。理事長も嫌がりそうだよね。あ、まあ天の橋さんが一番丸いんだろうけど、一角さん、もう失うものはないよ俺には。卵飯くん、別の呼び方にしてもらえないかな。だりけったり。あ、すみません、では失礼するよ。だりけったり、この呼び方まずかったみたい。ちょっと待って、今どうなっております。私の人生今週はバッチリだったよね。もう何もかもがダメだったよ今週は勉強に集中しているようだな。成果に現れている。もう私先生しかいないかもしれない。やったね先生助けて。一応ね、セーブ、新しいセーブ作ろう。あー、そんなことの必要ないか。一応この辺にセーブしておいて、メモリーカードいっぱいになったら大変だからね。ちょっとつくしに評価聞きに行こう。そう、セーブの時間が長いぜ。つくし、ちょっと今私の人生どうなってます試合の評価どんな感じですか。こんな感じだよ。おいちょっと爆発済みと、あ、でもそんなに、あ、天の橋さんもやっぱ攻略対象なんだ。好きまではいかないんだな。まだにっこり程度なんだ。これもしかして爆弾爆発したから下がった。先生これまずいんじゃないか。いけるとこまで行ってみるか。他にもね、やり直すはちょっと野暮だもんね。と言いつつやり直すんだけどとりあえず待ってよ。ちょっとどうしようかな。今日始めたところからやり直すか。今日始めたとこからもうやり直すんだったら今日始めたとこから。いやー、でもな、せっかく先生とデートしたしな。いけるとこまでいっか。これデータをロードしまして、
ちょっと爆弾解除。はい。あ、カズマくん、卵虫生まれたけど。何？俺今忙しいからよ。早くしてくれよな。これ好感度下がってるよね。最初に戻ってるよね、多分。あんだけニッコニコやったのに。え、爆弾えぐくない？これいける？もう無理なんじゃないの？あんだけ顔あからめてたのにさ、お前も。前どこ行ったっけ？ゲーセン行ったよね。ちょっと、ボーリング場行こう。ボーリング場。10月11日にボーリング場に行かない？よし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 。で、行きましょう。シャア専用に、ボレロ羽織っていけば大丈夫。やばいな。固唾を飲んでいるぞ、俺今。まだかな、カズマくん。あ、来た。あれ、前まで早く来てくれてたのにな。おかしいな。悪い。寝過ごしちまった。なんで寝過ごしたりするの？私のこと嫌いになっちゃった？あ、いいよ、別に。どうせ今来たところだから。そっか。いいんじゃねえか、そういうのさ。え、お花のヘアピンのこと？かっこしよう。お花のヘアピンかっこしようのこと？そう、それそれ。俺案外好きだぜ。そっか、カズマくんこういうのが好きなんだ。じゃあ早く爆弾解除してもらっていいですか？あなたの心の爆弾。腕が鳴るぜ。なんか燃えてきちまう。微笑みの爆弾じゃなくなっちゃった。うん、そうだね。よし、さ、中に入ろうぜ。やっぱど真ん中に投げるのが気持ちいいよな。爽快な気分になるよね。そうそう、まっすぐ進んでく球って見てて気分いいぜ。だよね、やったね、バッチリ好印象。 OK、 これでとりあえず爆弾は大丈夫でしょう。誘ってくれてありがとな。はいはい、じゃあね。渡るには一生かけないからね、このゲームが終わるまで。学力はもう足りそうなんだよな。とりあえず、おお、ストレスすげえな。とりあえずストレスカバーをして、で、ちょっと、あー、どうしようかな。咲夜さん、いや、四季くんかな。いや、四季くんも結構下がってるよな、多分。四季は捨ておくか。もう10月だよ、どうする。どうしよう、どうしましょう。咲夜、君に決めた。あ、さくや、私、卵飯読まなんだけど。卵飯さん。何か、目新しいところない？あ、山行こうよ、山。行ったことあるけど、10月24日に山へもみじ狩りに行かない？はい。あ、よろしい。で、もう休みの日は基本的にデートしていこう。で、私は、どうしようかな。今、どんな感じですか、12星座は。健康がいい感じ。じゃあ休んでストレス下げとくか。いや、攻めていこう。学力を少なくとも190台には乗せたい。で、デート、忙しいぜ。まあシャア専用だよね、やっぱり。お花のヘアピンはどうなんだろう、今流行ってんのかな。これでいくか。ごめん、待った？そんなに走らなくても大丈夫ですよ。僕もさっき着いたばかりなんです。クソが、おばあちゃんのお風呂に戻ってる。似合いますね。 ありがとう。え、この格好？ええ、あなたらしくて。あれ、ヘアピンを褒めてくれない。 OK、 2回目の山です。準備はいいですか？それでは行きましょう。山を舐めてるとしか言いようがない服装だけどね、この格好は。うわー、見てください、山が紅葉で真っ赤ですよ。落ち葉で焼き芋したら美味しそうだね。そういうこと言っちゃダメなんだよ。もみじって儚いけど、あー、木々が色とりどりで綺麗ね、かな。いや、でもこういうロマンチックなことを言った方が受けはいいのか、これ。落ち葉の香りのせいかもしれません。ゆったりとした気分になりますね。やったね、バッチリ好印象。心のオアシス。心のオアシスだよ。久しぶりに楽しい一日でした。もうこのボイスを目をつぶって聞いていたくなるもんね。あ、別に毎日が苦しいとかそういう意味じゃなくて、今日は本当に楽しかったんです。そんなこと言ってないよ。分かってるよ。また誘ってくださいね。あの、
お、もう少し一緒にさせてください。これは上がったんじゃないか。爆弾の影響あんまなかったのかな。昨夜はありがとう、うちまで送ってくれたよ。怖いんだよここそんなお礼なんて、こちらこそ感謝してるんです。誰、もういいって。携帯になってますよ誰、葉月、もういいよあいつ。なんなんだよマジで、ふざけんなよ。連絡していた方がいいの。もう大変なんだから、あの子たち、デリケートな子が多いな。学力、学力上げてく。あ、カズマくんだ。あー、一緒に帰らなくていいです。一緒に帰らなくていいです。もうガチで行かなきゃ。今年の文化祭で開催される学園演劇に参加したい人は申し込んでください。学園演劇、部活の出し物もあるようだけど、どうしようかな。あ、部活優先だよね。いや、どうなんだ、もうこれ先生の機嫌取りに行った方がいいのか。え、でも先生はなんかなんとかなりそうな気がしてる。クラビス戦、2週間後の文化祭目指して頑張りましょう。はいっす、クラビス戦を知ってん、頑張るぞ。四季くん、四季くん、まだ諦めてないよ俺。今年の文化祭の出し物ですが、我が美術部はデッサン展示を行います。四季くん部長じゃないんだ乾いた拍手だな。ペチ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 しない方がマシだよ。卵飯くん、2週間後の文化祭までにいい作品ができるといいね。いや、私芸術点相当高いからね。よし頑張るぞ。ストレスだけが溜まっていく。デート、ケイ君。はい、山行くぞケイ君、山行くよ。まあいいでしょう、文化祭の期間中だけど。ケイ君、もみじ狩り行くよ。11月7日に山へもみじ狩りに行かない？別に。はい、オッケー、ありがとうね。で、勉強、ひたすら勉強よ。文化祭のための準備とかした方がいいのか。文化祭のための準備する。あ、そういえば明日って先生の誕生日だ、プレゼントどうしよう。買いに行くよ、もちろん。受け取ってくれるよ先生は。何を買おうかな。卒業論文、チタン合金製指揮棒、ハウツーまともな会話大嫌いになられるでしょこれあげたら。いや、これでしょう、もうさすがに受け取ってくれるはず。先生、卵飯どうした。卒業論文って高校で出すもんじゃないでしょ。あの、これ誕生日プレゼントです。生徒からの贈答品は基本的に受け取りかねる、気持ちだけ受け取っておく。受け取ってくれるくせに。そうですか、よろしい、今回だけだ。ありがとう。良い品物ではあるようだが。あれ、卵飯、私は生徒がこのような出費をすることには感心しない。あれ、嘘でしょ。今回だけは受け取ることにする。まあまあの反応かな。外した。わあ、今回ボコボコやな。え、文化祭、今日デートだっけ。あぶねえ。彼とはこの格好は初めてのはずだよね。これで行きましょう。頭の中がこんがらがってきた。あずきくん、まだ来てないみたい。待たせたな。待ってる、いつだって。私も今来たところだから。そうか、どう決着つくんだろうなこれ。綺麗に染まってるな。ほら行くぞ。八方美人で終わる未来しか見えないな今のところ。すっかり紅葉したな。木が色とりどりで綺麗ね。落ち葉で焼き芋したら美味しそうだね。こういうのってどうなんだろうね。いいが色とりどりで綺麗ねぐらいがいいのかな。散っていくのが惜しいな。最後の一枚が散るまでこうして見てたくなる。よかった、やったね、バッチリ好印象。楽しかった今日、また呼べよ。あ、どっちかというと願い下げなんですけどね。じゃあバイバーイ。もう爆弾つけんなよ、人が楽しくデートしてるときに。文化祭の準備しよう。あ、ちょっと疲れちゃった。屋上で外の空気でも吸ってこようっと。あれ、あそこにいるの誰？
え？ああ、聞いてる。今年は母さんも向こうだって。なんでこの人のイベントが起こんの？大丈夫。こっちはこっちで楽しくやるよ。仕事うまくいってるんでしょ。親は海外なのかな。いいよ、いつものことだし。ごめん、そういう意味じゃ。とにかく気にしないでいいよ。あ、父さんもね。お父さんか、相手は。じゃあもう切るよ。葉月くん、お前か。今のもしかしてダディ？聞いてたのか。ごめん、でも葉月くん、家族の人と話しているといつもと印象が違うんだね。そうか。うん、なんかいい子っていう感じで意外だった。ちょっと寂しそうにも見えたかな。めちゃくちゃ踏み込んでいくやん今スパイク履いてるよ君。スパイク履いて心の中に踏み込んでるからね。考えすぎだろ。ほら行くぞ、文化祭いろいろやることあるだろお前。うん、そうなんだよ、文化祭の準備が忙しいんだよ。学力はなんとかなりそうだな。あとは魅力に気をつけてればなんとかなるか。今日は文化祭、私たち美術部はデッサン展示。急いで準備をしなくちゃ。どう？なんとかなった？お客さん来ないな。デッサン展示じゃやっぱり地味なのかな。正直地味だよね。卵飯。はい、先生。先生が来るんだ。先生、来てくれたんですか？私には担任する生徒の成果を確認する義務がある。嘘つけ、見に来たくて来たんでしょ？そうですか。そうだ。美術部には君を含め3人の生徒が在籍している。ん？そのデッサンは？あ、それ私の作品です。この歪みはどういうことだ？え？見ていて頭痛がする。芸術200超えてんですけど私。対象を正確に捉えていればこうはならないはずだ。めちゃくちゃ悪口言うやん。君は視力の検査をした方がいい。めちゃくちゃ悪口言うやん。パワハラですよ。ダメだったみたい。え？足りなかったってことこれ。頑張りが。お疲れ様、卵飯くん。でも今一つだったね。過去一ボコボコにされてない俺今回。本当は君と一緒に展示できるとよかったんだけど、僕にも美術部にも名誉があるからね。もうすごい言い方されてる。ごめんね。こうして今年のそして最後の文化祭は終了したろくな思い出が。何今度は何？もう怖いんだけど。あれ？携帯だ。誰からかな？ロビン、あたし。あー、夏美、どうかしたの？うん、悪いけどさ、一緒にやる。はいはい、いいよ。あ、もうこれカットでいいよね。いつも通りだもんね。どうせまたあれでしょ？飾れるウォッチくれるんでしょ？よし。もう飾れるリストウォッチしかくれないじゃん、君。手伝う会ないよ。どんだけ謝ってんだよ。ボコボコだよ。つくしに評価聞きたいとこだけどな。とりあえず今どんな感じですか？星座占いは。勉強は普通。あ、恋愛がいい感じだったら魅力を上げと言って。ストレス大丈夫か？あ、先生だ。先生一緒に帰ろう。一緒に帰ろう。先生。卵飯。どうした？今帰りか。もう先生最後の砦みたいなところあるからさ、先生好感度上がって。お願い、一緒に帰りませんか？よろしい、ついてきなさい。あ、車で送ってくれます？卵飯。君は学園の教会に伝わる伝説を知っているか？なんです？はい、聞いたことはありますけど。そうか。あの、先生が知ってるのはどんな伝説ですか？私は知らない。そうです、絶対知ってる。そうだ、また興味もない。絶対ある。何なのよ、絶対あるよ興味津々のはず。よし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 、魅力上げて。で、今回はデートだな。デートしよう。誰とデートする？ K 君はなんとかなったから。いやー、もう正直四季君に構ってる暇ないよな。11月だもんな。あと3ヶ月ちょっとでしょ。もしもし。あ、サクヤ、私卵飯を生まれたけど。卵飯さん。あー、まだ好きというか好感度高い状態じゃないな。前は山に行ったから
新しいスポットできてなかったっけ。あ、水族館いいじゃないですか。水族館行こう。11月23日に水族館に行かない。はい。よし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 。わかりました。楽しみだな。オッケー、やった。早く11月23日が来ないかな。で、ステータスはもういい感じなので、ステータスがいい感じになったら何をすればいいんだ俺は。健康がいまいちなんだよね。恋愛がいい感じ。とりあえず 寝ます。ストレスを下げなきゃ。死んじゃう。デート。上着だけちょっと厚着にするか。カーディガンにしよう。あ、いいんじゃない？おばあちゃんっぽくて。ごめん、待った？そんなに走らなくても大丈夫ですよ。はいはい。似合いますね。ありがとう。行こう、水族館。初めてだよね、水族館は。では、そろそろ入りましょうか。いや、水族館デートとか高校生っぽくていいやん。うわー、いろいろな魚がいるんですね。左の人めちゃくちゃいい顔しながら魚見てるな。魚好きなんだろうな。水の中のアートだね。あ、それ魚好きって言ってたよね。あ、あの魚綺麗だね。水の中のアートだねかな。光の反射や水の揺らめきがみんな一緒になって一枚の絵画みたいです。食うのが好きって言ってたよね、確か。うん、いい感じだよね。いやー、いまいち上がりきらんな。今日はとっても楽しい一日でした。また遊びに行きましょうね。あの、もう少し。もちろんもちろん。よかったら。もちろん。公園デートは挟んでくれなくなったな。ありがとう、家、うちまで送ってくれて。お礼なんて。よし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 。こちらこそ感謝してるんです。では、僕はこれで。マジで緊張の一瞬なんだよ、この瞬間。坂井に送ってもらっちゃった。オッケーオッケーオッケー、何事もないね。しっかり休んで、電話。坂井。もしもし。あ、坂井、私卵飯大村だけど。卵飯さん。いやー、好感度が上がんねーな。今28でしょ。5日に森林公園だったらなんだ、普通に雪か。待ってよ。そうだな、動物園とか多分あんまり好きじゃないんだよな、昨夜は。繁華街。あ、音ゲー好きって言ってたよね、確か。音ゲー行こう、音ゲー。12月5日にゲームセンターに行かない？ああ、この日は外せない用事があって。いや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 、待て待て、考え直せって、考え直せ。考え直した方がいい。そうなの、だったらしょうがないね。ごめんなさい。考え直した方がいいって。運動が、体がどんどんなまっていくな。魅力が100でしょ。学力。いや、もう、ストレス下げることにちょっと力を注ぐか。あ、そういえば明日ってカズマくんの誕生日だ。あー、一応、買っていく。いや、プレゼントしなくていいんじゃないかも。プレゼントしなくていいよ。うん、特に買わなくてもいいかな。お前になんか興味がないって言っておこう。遠回しに。で、ワンモアワンモア。ワンモアサクチン。もしもし。あ、サクヤ、私、卵飯おまなだけど。卵飯さん。はい。来週、ゲーセンに行こう。ゲーセンに。繁華街、臨海地区、繁華街に、テスト明けだしね。雨外そう。ゲームセンターに行こう。12月12日にゲームセンターに行かない？はい。よーしよしよしよし。必死。あ、期末テストね。1位でしょ、どうせ。うちの学力なめんなよ。バッチリ、バッチリ、バッチリ。技術過程だけちょっと低いんだよな。ワンチャン1位取れない？うわー！ 73 点って。まあ、いっか。3位だしね。うん、いい成績。だって、技術過程以外、全部100だからね。卵飯。褒めてくれていいよ。あ、先生。よろしい。氷室学級の生徒として自覚が出てきたようだな。100点取れなくてごめん、先生。努力を惜しむな。さらなる高みを目指せ。目標は1位だ。よし、頑張ろう。もうないでしょ、テスト。デート？今日、デートね。忙しい日々だ。ちょっとアクセサリーだけ買いとくか。寒くない？って言われそうだよね。もうちょっと厚着ないのかな。
そあんまキャラ出すべきじゃないんだなこのゲーム。いやもう共通なんだけど、すべてのときめきメモリアルシリーズに共通なんだけど、これでいこう。キャラはあんまり出すべきではない。ちょっといい？また来た。おー綺麗な髪してるね。どんなシャンプー使ってる？どう切り抜けてくれるんだろうな咲夜くん。ちょっとそんな警戒しないで、ちょっと話を聞いてもらうだけだからさ。 AV とか撮られそうだもんなこいつについてったら。聞かせていただきたかったんです、シャンプー洗剤などの容器の成分解について。は？エコマテリアル使用といって環境に与える影響が解消されたとするのはあまりにも早計では。例えば汎用プラスチックとのポリマーアロイですが、僕はその可能性について少なからず。これは21世紀の人類に課せられた大きな課題だと申せましょう。そこで僕は、よし分かった、21世紀は君たちに任せた。それじゃ。さすがだな。ああいえ、ここからが本題なんですけど。ナチュラルに撃退してくれるね男。やっと言ってくれた。意識はあったんだ。ありがとう咲夜、助かったよ。どういたしまして。それよりごめんなさい遅くなって。平気だよ。それよりすごいね、キャッチセールスを追っ払っちゃうなんて。実はそうでもないんです、今になって足が震えちゃって。咲夜らしいな。上からやな。何をしましょうか。音ゲーでしょう。あれ僕あまり得意じゃないんですが、笑わないでくださいね。あれ音ゲー好きって言ってなかったっけ。それ違う人もしかして。好きなんですか音楽ゲーム。あ、俺は好きなんだけどな。で、私あんまり上手くないから、で合わせた方がいいのかなこれは昨夜に。これ何かのパラメーターに依存してたりするのかな。芸術点が高かったらなんかいいみたいな。いや俺ここで外したくないんだよな。君とは馬が合わなさそうって言われても嫌だしな。うん大好きって言って。合わせた方がいいのかな。安心させてあげた方がいいよね。頼む。実は僕もなんです。人が見てると緊張してしまって。どう？うわーいまいちやな。今日は誘ってくれ。家までは送ってくれる。ああよかったよかった。頼むから誰の電話かけてくんな。今誰にも優しくしないからなんとかなるでしょ。そんなお礼なんて。あこちらこそ感謝してるんです。いえお、携帯鳴ってますよ。気のせいだよ。誰？はい、もしもし。ああ、うるせえ、喋んじゃねえ。二度と電話かけてくんなよ。カズマ君に悪いことしちゃったから。してないしてない。あいつがもういいタイミングでいつもストーキングしてくるのが悪いんだよ。ちゃんと連絡した方がいいかも。悲しいよ。推しが遠のいていく。どうしよう。じゃあ今回はここまでかな。悲しみのときめきメモリアルありがとうございました。次回下手したら最終回、まあ最終回になるかどうかわかんないけど、卒業までワンチャンいけないかな。もしかしたら無理かもしれないけど、あと2回ぐらいはかかるかもしれないけどね。ということでありがとうございました。また次回よろしくお願いいたします。またね。